こんにちは、ネマです。パープルアプリやっていきます。今回は救援ミックスコラボガチャ復刻ということで早速やっていきましょう。いや、ついに復刻しましたねと、初めてだと思います。で、立花のそうちゃん、そしておとみが復刻しましたと。で、初回30個で回せて PR 以上のイベキャラ1枚出現、2回目パワーストーン40個で回せて SR 以上のイベキャラ1枚出現、3回目バナーナイキャラから1枚出現、まあ、どちらかゲットできるというところですね。で、4回目は PSR のイベキャラが必ず出現で、5回目もバナーナイキャラという形になっております。で、 SR 以上の確率アップで、で、出現割合が前と一緒ですね。 23% でピックアップキャラが PSR、SR ともに出ますと。で、 PRR が16、18という形になってます。で、今回は、まあ、4回目まで引けばいいのかなというふうには思ってます。まあ、5回目も行っていいのかな。まだその条件解放が、そうちゃん40で、おとみは一応45にはしてありますが、まあ、進められるんであれば進めたいなというところと、やはり PSR 枠でのおとみ、もしくはそうちゃん、まあ、この辺が引けると、こう解放進められるのでいいのかなというふうに思ってます。では、行きましょう。頼む。まあ、出てもおかしくないからね。おお、出た出た。この演出から出たわ。おお、ありがてえわ。いきなりそうちゃん出ましたね。はい。で、次が2回目かな。これ上と間違いそうだね。上と間違いそうだね。まあ、微妙にタッチは違いますけど、その絵のタッチは違いますけど、間違いそうですね。はい、行きましょう。ここは SR が1枚確定かな。でも2枚以上欲しいね。まあ1枚以上は欲しいね。あー、1枚か。あ、ただおとみが出ましたね。おとみは母体いないんですよね。まあ、これは運が良かったと思います。普通にこれはラッキーだね。おとみが出るかどうかわかんないけど。はい。で、ここはバナーないキャラが出ますと。で、まだボタンいないんで、そうちゃんの方が嬉しいですね。行きましょう。頼む。てか、PSR 出ろ。暗転せえ、おとみに。お、2枚。ああ、いいですね、そういちろ。結構集まってきたな。うん、まあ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 いいでしょう。ここまで勝っているので、まあとにかくここの 23% ですよね。いやー、緊張してきた。ちょっと待ってください。お知らせは多分ミックスだけなのかな。はい。まあ、そのタッチスタジアムの話もあるので、後でできればっていうところですが、ここをまず行きましょう。まあ、まずは安定してほしい。来い、頼む。おとみに安定せえ。 10% ぐらいで来る確率。10の1通して。はい。おわー、でもこれ総一郎なら当たりだわ。うん、これは良かったですね。普通におとみが欲しかったですけど、まあまあまあいいでしょう。はい。したらば、ここは別にいいかな。まあ1枚確定はしてますけどね。ちょっと解放をやっていきましょうか。うわ、これはありがたいわ、本当に。うん、結構 SR も集まったしって感じだな。あ、結構ありがたいですね。普通に解放がちょっと済みそうだ。 PR の型キャラこれか。R2 つしかねえわ。うん、まあこれちょっとどう考えるかにはなってきますね。 R 大丈夫博士像とかを駆使するのか否か。これはいいやろ。そう、一郎はいいやろ。40でもまあ運用できますからね。うん、まあ、42にできたことをまず喜ぶところかなって感じですが、あとはまあおとみ出てもしょうがないからな、これ。そうなんですよね。これ、おとみ出ても、まあ、しょうがないっちゃしょうがないんですよね。まあ、
ここなぁ。まあ、おとみの母体もいればね。まあ、当然これは行った方がいいやつだと思いますが。解放やりましょうか。とりあえずね。で、どうしましょうかね。SR を育てるのか、まあ、自覚していくのか。もう、自家でいいレベルだと思うけどね。これくらいだったら。PR もそんな解放せんでしょうしね。1枚。まあ、3枚か。3枚おると。一応3枚おるって感じやな。まあ難しいですが、まずこれ入れちゃいましょうか。これでまず1解放、おーい。おーい。あ、少しお待ちください。あら、不正なパラメータになっちゃった。多分今のでもう解放している可能性ありますね。あ、そうですね。1解放してますと。いうところと、まあ、SR が今3枚。あとは、ミックスのガチャ券があるので、まあ一応4枚、用意はできてますというところにはなってますね。で、そうだなぁ。どうしようかね。まあ、引いてもいいけどな。解放具合によりますよね、総一郎の。まあ、また復刻する可能性あるので、まあ、こういう形になったので。まあ、取っといてもいい。取っといてもいい。取っといてもいい。まあ、ちょっとゆっくり考えて、またっていう感じなんでしょうかね。あと、おとみの方なんですが、そうか、おとみこうやって戻ってくるんだったら、SR 大丈夫ぞ、1個食わせたんですよね。もったいなかったな。これで検索した方が早いか。で、おとみがですね。おとみに関しては、まあ1枚か。あ、あんまり出てないんだな。PR も2枚なので、まあおとみの方が全然出てなくて、総一郎に寄ってくれた感じですね。ということで、まあ、これで以上かな。ちょっとまた追いガチャするようであれば、追いガチャ会を設けるつもりですという話と、あとは、タッチスタジアムがもうすぐやってまいりますねと、7月23日の14時から、タッチスタジアムが開催予定です。投手を操作して遊ぶパズル形式のイベントです。コントロールが高く、球種が多くて変化量の少ない投手が有利ですと。いうことで、これに関しては、前来たポコタスタジアムとか、まあ、いろんなもの、まあ、トラッキーのやつとか、と一緒の形式になるとは思います。なので、まあ、変化量を1とかに抑えて全球種、持ってるようなキャラでコントロールを上げるキャラを、まあ、入れておく方がいいかな、という感じです。で、頑張ってやって、新田くんをゲットしましょうと。まあ、45には、できたらしときたいですね、と。打撃と筋力の2種連持ちで結構強いので、練習効果もつくんでね。なので、まあ、いたらかなり助かるかなという感じはします。あとは特にお知らせないよね。まあ、とにかくこの、総一郎どうしよう状態。まあ、ぶっ込んでもいいのかな。ただ、ぶっ込んでも絶対50にはできないので、神解放、ザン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 ってしてようやくって感じなので、まあ、微妙ですよねっていうところではありますね。か、まあ、この 5% とかをガンガン通していくのか、はたまた、これ出るまで回すのか。これ出るまで回すのか。まあ、まあ、いいガチャですけどね。いや、まあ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 、確率がね、しんどいからね。確率がしんどいからダメだ。ダメだ。このガチャは危険だ。まあ、その、結局、PRR が出ないっていうのと、まあ、大ピックで1キャラあたり10数%。っていうところで、まあ、かなりきついガチャにはなってると思うんですね。なので、まあ、ゆっくり解放できたらラッキーぐらいの気持ちで、まあ、今1解放させられたので、まあ、1解放できたので、もうそれでラッキーっていう感じで落ち着いた方がいいかなとは思ってます。ただ、まあ、総一郎が解放できたっていうのと、おとみも、一応在庫ちょこっとだけ出たので、まあ、追いガチャもあるかもしれません。まあ、今のところは考えてなくて、まあ、総一郎が上限解放をパパッとするんであれば、まあちょっと考えるぐらいの気持ちかなというふうに思います。
まあ、これでね、総一郎が金徳確定とかで、まあ、肩上限で非常に強すぎるぐらいだったら、当然、まあ、突っ込んでいくんですけど、まだ826とかもね、控えていて、こう、いろんないいガチャ来ると思うので、まあ、ここはステイかなという感じです。まあ、今回のガチャはかなり良かった方でしょう。まあ、普通の確定枠でない SR も総一郎とか出たりしたので、まあ、今回に関しては良かったかなというところと、ぜひぜひ皆様のガチャ結果も一緒に教えていただければ嬉しく思います。今回の動画は以上となります。ぜひ皆様のチャンネル登録、高評価お待ちしております。また Twitter のアカウント名をコメント欄に書いておきますので、フォローいただければ嬉しいです。また次の動画でお会いいたしましょう。